んにちは。射水市ヘルスボランティア連絡協議会からのお知らせです。私たちヘルスボランティアは市から移植を受け、心も体も健やかに、流す汗から健康づくりをキャッチフレーズに、地域で健康づくり活動をしています。皆さん、今年のがん検診はお済みですか？今、日本人の2人に1人ががんになる時代です。射水市の死亡原因の第1位はがんです。人ごとではありません。今回はヘルスボランティアががんについてのクイズを出します。私たちと一緒にクイズをやってみましょう。第1問、射水市の死亡者数で最も多いがんは何でしょう？胃がん。ブブー、正解は肺がんです。肺がんの発症リスクを高める大きな原因はタバコを吸うことですが、タバコを吸っていなくてもタバコの煙を吸うこと、受動喫煙によって肺がんになる危険性が2割から3割も高まるんですよ。そうか、肺がんで亡くなる人が多いんやね。第2問、便で発見できるがんがある、丸でしょうか×でしょうか？そんなもんあるかね。ないやろ。罰やと思うよ。ブブー、残念でした。正解は丸です。大腸がん検診は便を使って検査をします。大腸にがんやポリープがあると便に混じった血液を検出します。この特徴を利用して早期に大腸がんを見つけることができるんですよ。なるほど、自宅でできるし痛くないからいいね。第3問、乳がんは自分で発見できる、丸か×か？病院で検査せんなわからんがじゃない？×。正解は丸です。乳がんになると胸にくぼみやしこりができます。触ることで自分でも発見できます。日頃から乳房の状態を知り、変化がないか自分でチェックすることをブレストアウェアネスと言います。チェックするポイントは、乳房のしこりや形、乳頭や乳輪の皮膚の変化などです。乳がんを早く見つけるためにブレストアウェアネスと合わせて2年に1回定期的に検診を受けましょう。皆さん、クイズはいかがでしたか？私たちヘルスボランティアは地域の皆さんへがん検診の日程を半回覧したり、保育園、幼稚園に乳がん検診のパンフレットを配布するなど、がん検診の受診勧奨を行っています。がんは早期に発見、治療するほど治りやすい病気です。定期的にがん検診を受けましょう。レッツトライ射水市健康エイト。受けようがん検診特定検診。射水市ヘルスボランティア連絡協議会からのお知らせでした。